どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日はお役立ち動画をシェアさせていただきたいと思います。ドーン。洋楽を歌いたいけど難しい。わかります。はい、今日は洋楽を気持ちよく歌えるようになる、そんな裏技をちょっとシェアしたいと思います。なので今日の動画に限ってはこうウクレレレッスン動画というよりはもうギターでもピアノでももうカラオケでもいい、とにかく英語の歌を気持ちよく歌えるようになる、ちょっとね裏技というか考え方をですねこうシェアさせていただきたいと思います。まあ私はですねこの簡単ウクレレ教室ガズレレという YouTube でこのちっちゃいウクレレを使ってもうありとあらゆる音楽をウクレレで簡単に弾こう、超簡単にしてます。もし興味ある方、ここからウクレレ始めて音楽どんどん歌ってねやっていきましょう。お願いします。さあ早速じゃあ、英語の歌の話に入っていこうと思うんですけど、まあつまりこのトラブルっつうかこのねあの難題は何かというと言葉の問題ですよね。英語です。イングリッシュですよね。で、ちょっとね、この一回ね、音楽の話を一回忘れてもらって、まあ私たちが日本語今こういうふうに、まあうまいこと操って喋ってるわけですけれども、そのことをちょっと思い返してみてくださいと。そうするとですね、大体多分ですけど僕の記憶によると、小学校1年ぐらいでこう、ね、ひらがなとか、覚えていくんじゃないかなと、あいうえおとか言ってね、まあ、もっと早い幼稚園とか保育園で習うこと、今もちょっとわからないですけど、きっとそのぐらいで文字って習うと思うんですけど、ちょっと待ってと、もう3歳児ぐらいからもう会話はしてますよね。パパとかママとかですね、おもちゃとかそういうのがもう出てくるわけですよね。3歳、4歳、5歳。で、小学校の時ってまあ多分7歳ぐらいですよね、小学校1年。その間、もう3歳から喋って、こうコミュニケーションも取れるわけじゃないですか。だからその時って、その彼らにとっては文字っていうのは存在してないですよね。だけど、皆さん、もういざ英語の曲をやろうと思うと、こうパッとこう歌詞を見ちゃうでしょ。そうすると、うわーって、なるじゃないですか。これだから英語の勉強も一緒だと思うんですけど、まずね文字からやろうと思うとちょっとね順番がちょっと違うんじゃないかというのが僕の考えで、まあこれはですね私実験してるんです。どんな実験かというと、もうそれこそ2001年とかそのぐらいに僕ね自分のバンドでアメリカツアーをですねもう2回行ってるんですよ。1ヶ月ぐらいをもう2回滞在みたいな、結構まあ長く滞在したんですけど、もう6スポ英語も喋れないのでですね、アメリカに行って、もうライブハウスとかクラブに行って、そのバンドに向かっ、バンドね、見てね、いや、お前らよかったよ。俺は日本から来たものすごい勢いのあるバンドなんだけど、俺たち今アメリカ来てるから君らと一緒に共演しようよ。ってことを、英語で言うわけですよ。しかも別に僕もあれですよ、もう本当に外国行ったこともそんなないし、英語も特にすごいってわけじゃないですけど、もう気合ですよね。要はね伝えたいことがあるから言葉が出てくるんですよね。でそこに1ヶ月ぐらいいたらもう普通にね本当にいろんな人との日常会話が できるようになってましたね。だけど思い返してみると文字を書いたことはない。やっぱ結構コミュニケーションって結局その、人と人とこう交わってそのエネルギーが伝わることなんですけどね。まずそこを覚えておくとですね、じゃあ洋楽を歌うときに考えてもらいたいのは、まず、文字はちょっと一回忘れようと。聞いてね、その聞いた時の感覚を宇宙語でもう言っちゃうんですよ。ニャーニャーでもいいです。ジュピアンピッシュプライみたいな、そんなのでいいです。例えばビートルズのレッドイートビーだとすると、マネネアンディセオトゥタイドゥチャレンとか言ってこんな感じです。よく小学校は英語の、小学生がさ、英語の曲の真似をするときみたいな、宇宙語。まずね、宇宙語でやってみるのがいいと思います。そうしたら気持ちがいいじゃん。ニャーニャーとかね、たぶん、ニャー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 でもいいと思いますよ。When the fight itself are out でも、ほんと宇宙語でいいんで、それでこう、いい気分になる。気持ちがいいじゃないですか。まずそれを味わってほしいです。洋楽を演奏したい、洋楽を歌いたいなという人って、まずね、完璧にやろうと思いすぎというか、100% をやっぱ目指しちゃうんですよね。それはわかりますけど、まずやってみて、その感覚を味わう、そのフィーリングをまず味わってください。そして、やっぱりまあ、自分だけでまずやるわけですから、まあ、お客さんももちろんいないし、自分のこのフィーリング、こっちをね、最初に持ってきた方がいいと思います。そして、その後です。その後に、不意にこう歌詞を見てみて、英語ですよね。そしたら、僕がこの、へにょにょにょと歌ってたことって、この単語だったんだって言って、一行ずつ、なんとなくそれを読んでいって、そうやってこう、なんかこう、ミックスさせていく。だから完璧に歌おうと思ったら、まあ、それは無理ですよ。だって、歌うことって、例えば、皆さんの周りにもね、こう、日本語を普通に喋れる人ばっかりじゃないですか。だけど、歌うとやっぱり歌が苦手ですという人がいるぐらいなので、英語喋れる人が全て英語の曲をしっかり歌えるかって言ったら、やっぱそうじゃないと思いますよ。だって今ね、ガズレレでもいろいろ取り上げてますけど、米津玄師さんとか、オフィシャルヒゲダンディズムさんとか、あいみょんさんとか、
あれ日本語の歌詞だけど、あれしっかり歌えるってなかなか難しいですよ。それを考えたらですね、まあ、英語ペラペラの方ももちろんね、歌えない英語の曲多分いっぱいあると思います。僕実際にアメリカ人の友達に聞いたら、歌えないよこんなのって言う方も いますからね。だからもうそういう意味では、日本語の歌も英語の歌も一緒だぞということでございます。まあ僕らがさ、僕なんかも昭和の生まれなんてね、ベスト10で流行ってた昔、ね、大人の昭和歌謡曲とかも意味もわからず歌ってるわけじゃないですか。要は言葉の耳だけで、それでも気持ちよくなれるってことを思い出してもらって、まずはやってみる。はい。これ、これが結局伝えたいことなんですよね。だってさ、やりたいなと思って、いいなと思って、それを試し試し、最初はもちろんダメでもいいですよ。だからそれをやっていくうちにそういうふうになんとなくこうなってくる。これ人生においてもいいなと思うけれども、あ、これはでもね、きっと僕にはできないな、私にはこれできないなと思ったら、もう何にも、じゃあ何やるので、自分ができることしかできないわけじゃないですか。できないことをこうやるってことが、やっぱり、ね、大事だと思うんで、英語の歌もね、そういうところですごく通じると思います。だからですね、本当に、薄っぺらで、ダメダメで、本当に嘘くさくって、上っ面だけで、もう本当ね、そんなのでもうスタートしましょう。本当ね、にゃにゃにゃでいいんですよ。にゃにゃにゃで。まずこれ楽器やってる方だったらコード弾いて、ハミングしてるだけだって気持ちいいわけですから。そしたらちょっとこう最初の歌い出しだけでも1行だけでも歌ってみようかなって。そういう順番がいいと思うんですよ。だからまずね、洋楽やりたい方っていうのはもうね、最初に完璧なもう、なんつうの、完璧な姿がありすぎて、そこに近づけようと思うから、もう一歩も踏み出せないっていうところが、まああると思うんでね。まずは、にゃーにゃー、ハミング、宇宙語で気持ちよく歌う。ここから始めてみましょう。そうしたら気が楽じゃないですか。なんかちゃんと歌わないと外国人の人にバカにされちゃうとか、そんなこと思う必要ゼロですから、どうせ聞いてないですからね。もう自分が気持ちよく歌いたいっていうところが、まあこのゴールですから、音楽ってやっぱ基本そこですからね。だから、聞いて、自分が好きな洋楽を聞いて、その、聞いたまんまの真似で、口真似で、にゃにゃで、ハミングで演奏する、歌う。これやってみましょう。そしてですね、ガズレレではですね、ものすごいね、一応洋楽の音楽を取り上げてるんです。ちょっと皆さんシェアしたいのは、これ、はい、いつも皆さん毎度おなじみ、ガズレレ公式ホームページでございます。はい、これね、ここの右上、ここカチッと押してください。そうすると、ここスクロールしていくとですね、ここね、上だ。YouTube 完全ガイド、ここ押してください。そうすると、こう今、バッと出てきました。この中に、はい、ここに注目。洋楽イングリッシュってここね、ここをこうタップ、パッタップしてください。はい。コピーになっちゃった。はい。タップしてください。はい。そうするとこんな感じでですね、はい。洋楽イングリッシュソングということで、こんな感じで、今まで私が撮ってきた、いわゆる洋楽のソングが、ドワーッと出てきますから、ドワーッと、これを、この中からまず好きなのをウクレレ弾いてやってみるのがいいんじゃないかな、というふうに、結構曲数ありますよ。しかもこれ本当にジャズのスタンダードから、ニルバーナから、セックスピストルズから、ディープパープルから、もう、アーハーから、じゃ、マドンナから、マイケル・ジャクソンから、ガンズ・アンド・ローゼズから、オー・プリティ・ウーマンから、オアシスから、ナット・キング・コールから、もういっぱいあるんですよ。こういう感じで、まず、やってみる。そして、今サービス大展開中の、こっちのガズクラブですね。このガズクラブの、皆さんに毎月5曲、お気に入りの曲をダウンロードしていただけるという、ガズクラブでもですね、今洋楽の曲の楽、めちゃくちゃ増やしておりましていて、だんだんこれからまた、随時増やしていく予定ですけれども、今年の年末ぐらいまでには相当曲、洋楽の曲増えるんじゃないかなということで、こちらでもね、この洋楽をこうパワーアップさせていこうというふうに思っております。今日はね、ちょっとこれをシェアして洋楽を皆さんにね、もっと気軽に楽しんでもらいたいなというふうに思って、この動画を撮ってるんですけど、まず一歩踏み出してみる。これがもう答えですね。ほんと薄っぺらくてバタ臭くて、なんかもう偽物 100% でまずやってみましょう。でもそれをね、1年2年やっていったら、もう結構なんかコツがつかめてくると思うし、一個の曲に集中してその英語の歌詞をこう深めて意味も分かりながらとか、そういうふうに深く一曲を、掘り下げてやった方が、まあ結局はね、音楽の面白さがすごく分かると思うんですよね。この英語の曲をね、歌う時の整理をしましょう。まずは、まあ、歌詞を見ずにその大好きな曲を聴いて、その聴いてる言葉通りに真似してみる。まあ、にゃーにゃーでもいいし、とにかくメロディーラインをなぞってみる。とにかく動いてみるがまず第一歩ですね。その次、100%
100% を目指さないですね。もうダメでグズで、もう本当にバタ臭くていいんですよ、最初は。最初から完璧な人はいませんから。とにかく動いてみる。そして、その後に余裕が出てきた時にこう歌詞を見てみて、このフレーズってこんなことを言ってたの絶対になりますからね。英語もね、もう単語が4つぐらい、またいてるところで一言になってたりするっていうのがあるんで、そういうのもまた面白がって、ゲーム感覚です。もうほんとゲーム感覚。そうやって考えていくと、ゲームですから、面白い。これがクリアできたぞみたいな風に楽しんでいく。そんなのをですね、気楽にやるというのがポイントです。気を楽にね、英語だからって言って肩肘張って、なんかこう正座してやる必要もないというか、ゆるーくやる。はい、その曲調にもよると思いますけど、自分の好きな曲だったらやっぱりいつも口ずさんでるわけじゃない。なんか CD 聴いたりね、音楽聴いたりしてる時も、にゃにゃにゃって鼻歌を歌ってるはずですから。その鼻歌で歌うのがいいんですよ、まず最初は。そういうわけで大好きな洋楽。思いっきりもうダメでいいから歌っていこう。はい、そういうわけでですね、このちっちゃいウクレレであればウクレレでね、もう簡単なんで、もう大好きな英語の曲いっぱい弾けるようになりますんでね、ウクレレの方もぜひよろしくお願いします。はい、もしウクレレやってる方はね、この楽しさを周りの方にどんどん、広げていってください。ガズレ YouTube チャンネルご活用くださいね。チャンネルにいいねだとか、チャンネル登録ぜひともよろしくお願いいたします。そしてね、ガズレレいろんなことやってます。さっきもちょっと途中でお知らせしたんですけど、ガズクラブ、こちらももうほんと500名以上のね、メンバーでも本当に楽しんで、毎朝僕がラジオ配信したりしてるんですけど、このね、アプリがあるんですよ。ガズレシピです。こちらの方もアプリなんでね、もうどんどん いろいろスクロールできたり、メトロノーム機能ついたり、もうすごくいいですよ。まずはこれダウンロードしていただいて、これ全部ホームページのトップページからリンクかかってますからね。お願いします。そしてあとね、ガズレレではいろんなグッズがね、あるんですよ。この今、かけてストラップだとか、キャップとかね、キャップだとか、T シャツだとか、あとね、このリュックサック、これもあともう数個になっちゃいましたけど、これウクレレコンサートサイズが入るリュックサック型ウクレレケースなんですね。これ中開けると2つのポーチが、ここに取り外しができるセパレートタイプのポーチがついてて、譜面台を入れたりとか、チューナーを入れたりとか、こういうふうな、ついてて、楽器用のケースなんで、ここも分厚い保護材になってます。これがもうものすごく大ヒットしてたんですけど、あともうちょっと本当に、もしご検討くださってる方は急いでください。これ横に持ってるとかね、これビジネスマンでもね、スーツにも合うかなみたいなデザインしております。そういうグッズがいろいろあるという、この水引きもね、これ私の両親が手作りこんなのもやってたりとか、これです、これ。このリットミュージック社から出てるこの、信号機みたいな、この赤と黄色と緑みたいな、このね、本のシリーズもね、これ3冊合わせて、もう累計そろそろ10万部に行くんじゃないというぐらいの大ヒットになってますけど、とにかくこれ分かりやすいんで、ぜひこれ本屋さん、楽器店さん、などでちょっとこれチェックして、もちろんAmazonでもありますし、ぜひこんなのも、よろしくお願いします。そんなわけでですね、もうガズレ、あっちからこっちからもう大盛りでございましてですね、これからも面白い、ミュージックライブを、楽しい、ミュージックライブを皆さんにお届けしようと思ってます。音を楽しむと書くから音楽ですよ。楽しむ。これが真ん中にあっている音楽。素晴らしいと思います。皆さんこれからもガズレと一緒に楽しく音楽してまいりましょう。それでは皆さん、さようなら、ごきげんよう、バイバイ。ココナッツのフレーバー、ココナッツのフレーバー。